こんにちは皆さん。私はウイグル人のメメット・クルバンです。今日はですね、カナダトロントはすごく天気がいいですけども、今日は2020年7月の21日ですね。前回はですね、その熱中症について話したんですけども、私も日本にいた時はですね、熱中症に注意しましょうということをすごくね、ニュースとかでもたくさん聞いたことがあるんですけども、皆さんお体をお大事にしてください。で今日はですね、その消化器全般ということを説明したんですけれども、一つ一つの臓器として今日はですね、胆の前回はですね、胃とか十二指腸とかを説明したんですけれども、もちろんその胆のとか肝臓とか、あとはですね胰腺ですね、全てが臓器がですね関連しているので、今日はですね胆のについてちょっと、説明したいと思います。で私はですね、私のウイグルでですね、病院で働いた時はですね、その消化器外科で8年9年ぐらい働いたんですけれども、その時はですね、その胆のの手術はですねたくさんやってきたんですよ。だからですね、私もちろん日本にいた時もですね、京林大学の消化器外科で1年間ぐらい臨床で研究しながら見学っていうか参加したことがあるんですけれども、日本はですねかなりですね少ないということですね。私が感じたのはですね、患者さんが少ない、胆の胆の炎とか胆石とかね。で頭でか中でですね、もちろん比べるんですけれども、私はですね当時ですね1日5人ぐらいの患者の胆のを取ったことがあるんですよ。だから昔の手術としてはですね、お腹をメスでですね切ってからオペ今もやるんですけれども、今はですねお腹の上にですね3つの穴開けてモニター見ながら手術するんですけれども、もちろんウイグルでもですね発達してそういうふうにやったことがたくさんあったんですけれども、早くてですね一つの胆のがですね、私の見たところ30分ぐらいで終わった手術もあるんですよ。だから私はですね救急で2年間ぐらい働いたんですけれども、救急外科ですね。でその時はですね一つの実例としてはですね話したいことがあるんですけれども、夜ですね当直した時は私が当直じゃなくて、その時ですね他のドクターが当直したんですけれども、翌日ですね私が今までですね見た胆石の大きさを話したいですね。だからその時ですね当直したドクターがですねもちろん皆さん分かると思いますけども、翌日ですねその当直したドクターたちが私たちに見せたのはですね、その前日の夜ですね救急で来た女性の方、だいたい60歳ぐらいですね。でその胆石がですねすごく大きいんですよ。で私は今まで見たことは一番大きいっていうことねですね、その大きさはですね握る拳みたい、このぐらいですよ。すごくびっくり、ドクターたちもみんなびっくりしたんですけれども、そのぐらい大きいですよ。だからその胆石のですね種類もですねたくさんあるんですけれども、すごく綺麗なですね石もあるし、見た目がすごく汚い胆石もあるんですけれども、その胆石の原因はですね、私も大学時代でですね私の先生が言ったのはですねすごく覚えてるんですけれども、原因としてはですね、昔は、統計によりますとですね、その女性の方が多かったみたいですよ。でなぜかといったらですね、その女性の方がですね多産した人、たくさん産んだ人の胆石率が高いということを統計が見たことがあるんですけれども、最近ですねいろいろ原因が多いですけれども、皆さんも分かると思いますけれども、いろいろストレスとかですね、あとはですね怒りやすい人
ウイグルでもそういうことわざがあるんですけれども、そういう起こりやすい人も胆石になりやすいと言われてるんです。だから今もですね、男女でその確率が高くなったよという統計があります。その原因の一つとしてはですね、さっきのお話ですけれども、大学時代でですね、朝ごはんが、私の先生が言ったのはですね、朝ごはんが一番大事ですよっていうことをですね。なぜかというと思ったらですね、夜はですね、我々のその肝臓がその胆汁ですね、その胆の中の液体胆汁を作るんですよ。でその作った胆汁が3分の2はですね、胆の中に流れてきて、あとは3分の1はですね、十二指腸に流れるんですよ。でもしですね、あなたが朝ごはん食べなかったらどうなるかということですね。で食べなかったらですね、その胆の中のその胆汁がですね、どんどん硬くなって咳になります。だからその硬くなって咳になって炎症が起きて、そのいろいろ症状が出ますよということですね。でもしですね、あなたが朝ごはんですね、一口でもですね食べたらですね、一口もすごく大事ですよ。で一口食べてもですね、その我々のですね、その脳がですね全てコントロールしてるから、そのシグナルをいろいろ臓器にですね、朝ごはん来たよ、準備しましょうっていうことでシグナルするんですよ、神経によってですね。でその時ですね、一口のその食べ物を食べたらですね、ゆっくりですね、その我々の臓器がですね、前動運動がすごくゆっくりですよ。だからその十二指腸に入ったら、さっき言ったその胆のの中身のその胆汁が胆のの液体ですね、中身の液体がその胆のですね収縮してその中身の液体を出すんですよ、消化のために。もし食べなかったらどんどんですね、その胆のがですねそういうふうに収縮しないですよね。だからその胆汁がどんどん出てきて、十二指腸に入ってから私たちの食べ物と混ぜて、あとは消化になりやすいようにするんですよ。だからその時は先生の言った通りですね、なるほどなと思って、私仕事してからそう思ったんですよ。だからその胆のはですねすごく大事ですけれども、もう一つですね、私がですねその働いた時はですね、普通の薬店でですね、いろいろウイグルでもですねたくさん種類の薬があるんですけれども、みんなですね忙しいとか、あとはですね胃のところ痛いということで自分でですね病院に行かなくても大丈夫よと思って、勝手に思ってその薬ですね、胃の薬買って飲んだ人たくさんいたんですよ。でその4年5年ぐらいそういうふうになって、あとはですね我慢できなかったところでその病院に行って超音波やってから、なるほどと思って、その胆石のせいでその症状が出たっていうことですね。なぜかって言ったらですね、その胆石の周りとかですね神経ですねあるんですよね。だからその神経が反射してその胃のところに痛いっていう感じるんですよ。だからその症状ですね、この胆石胆の炎とかのなった患者さんがですね経験したことがあるんですけども、その右の肩とか重いとかですね、あとは吐き気があるとか、あとはですね吐いたものがですね緑色とかですね、いろいろ症状が出るんですよ。たまにその卵を食べたらその胆のが痛いとか、そういう患者もいるんですよ。だからさっき言った通り勝手にですね胃のところ痛いったら胃の薬買わないでその病院に行ってその検査した方がいいですよっていうことですね。もう一点ですけれども、私の経験によりますとですね、もしですね超音波とかですねしたらですね胆石がありますよっていう報告がある人はですね、もしですね症状が
なかった場合、ずっとですよ、ずっと症状がなかった場合、手術しなくてもいいっていうことを私は思います。なぜかと言ったらですね、手術したらですね、もちろん合併症とかですね、いろいろあるんですよね。だから私ね、自分の勝手な考えか分かんないですけれども、ちょっとくらいでその症状が出たらですね、もちろんドクターに相談した方がいいと思いますけれども、もし何も症状がない、毎年ですね、日本でもですね、その人間ドックとかですねするんですよね。だからそこで胆石とかがちょっと発見したら、そんな心配しなくていいということを言いたいと思います。この写真からですね、ちょっとぐらいですね説明したいと思いますけれども、これはですね、その胆のの位置ですね、その緑色で、これはですね、さっき言った肝臓から作られた胆汁ですね、胆汁がこういうふうにして、あとはですね胆の中に入れますよということですね。その緑色は胆汁です。で、この後はですね、いろいろですね、その原因でこういうふうに胆石がなりますよということですね。この結石で、結石がですね、胆のじゃなくてですね、胆のだけじゃなくて、その総胆管とかですね、いろいろところに石がですね、結石がなりますよ。だからこういうふうにですね、さっき言ったその原因とかですね、いろいろあるんですけれども、実はですね、ストレスとかはですね、誰でもあると思いますけれども、なるべくですね、そのストレスとかはですね逃げて、あとはですね、そういう気持ち的にハッピーの気持ちが一番、みんなそう言うんですけども、なかなかできない人が多いんですよ。で、だからですね、私のですねタイトルもですね、病は気からということがタイトルですけれども、ですね、精神的な問題が一番大事ですよということですよね。だからさっき言ったですね、朝ごはんもですね、きちんと食べるようになりましょうということですね。私がですね勝手にこういうふうに思ったのはですね、私はですね実習した時ですね、ご遺体のところで実習した時はですね、たまにですね、ご遺体の中身はですね、胆のとかですね、見たらですね、胆石がですねそのまま残った人たちも見たことはあったんですよ。だからもちろん心配したらですね、もちろんドクターに相談して、自分の他の病気とかも相談してから対応した方がいいと思いますけどもこれはですね、私の勝手な思いか分かんないけれども、参考にしてください。今日はですね、胆のについてちょっと説明したんですけれども、これからもですね、消化器の全般をちょっとずつですね話して、皆さんにちょっとぐらいでも役に立ったら幸いです。だから皆さんご意見と、あとはご視聴ご登録よろしくお願いします。ありがとうございました。